お、熊田川君、これも JPSA を引っ張ってきた、ね、偉大なチャンピオン、4年連続、これがもう、でも熊田川が俺たちのこの試合に出てくれることは名誉なことだから、すごいな、高川は。ありがとうな、天前増田、これもチャンピオン、みんなチャンピオンだよ、全日本の、トトもそうだし、若い頃。すごい試合だね、佐賀さんね、俺より年上だよ。ああ、これがもう偉大なじゃん、青田拓司、湘南大卒する青田拓司が出てくれたんだよ。うまかったね、ハワイサンセットビーチ、ねえ、サンセット、あ、もう偉大なみんなチャンピオン、このメンバー素晴らしいよ、やばいメンバーだよ、すごい。また今年も出てな、皆さん頑張ってよ。いやー面白い。お、高尾かな。お、乗った。ダフウェスーツ。高尾、頑張ってくれよ。ダムがたくさん売れるように。高尾、俺も頑張るから、ダムのライダーとして。お、豆増田君。豆もいいね。うまいよ、豆。今なんかめちゃめちゃうまいよ。青田拓司。青田拓司もめちゃくちゃうまい。練習してるから。いいね、乗り方が。すごいよ。いやー、ちょっとこう見ると昔のカール・ルイスみたいなね、乗り方してるね、今ね。いいね。青田も、青田拓司、この手で青田が分かる、豆見て、いいね、カットバックイング、これがやっぱりロングボードの醍醐味だね、試合の。お、高尾ちゃんも疲れちゃったみたいだな、いいね。お、トト頑張ってよ。トトいくつなの、74か5だろ。お、いいね、みんな見てるね。お、豆増田、豆はやっぱうまいね。今年は豆あれだぞ、チビタがさっきシェイプやって書いてったけども、俺のシェイピングムで、あのテレサテン、償い歌うって言うからな。おお、トトもやってる、いいね。トトもゼロの上手ですか、佐賀さんだね、兄弟、日本で有名な兄弟の一番の兄弟ですよ、佐賀兄弟。いいね、いいポジショニングに入ってった。おお、久我高尾もいいとこ走ってる。ただ波がないからかわいそうだね、波がないっていうか力がないから。でもうまくコントロールしてる。皆さん見ててなんかもうさ、初心者みたいな乗り方してるなと思って大間違いだよ。この波であんたたちだったら乗れないよ、みんな。高尾だってもうね、ハワイでパイプライン乗ったりも、あ、豆いいとこ乗ってる、いいね、豆くんも。みんな手がすごいね、手の使い方が、バランス取って倒れないように。難しいんだこれ、タンパク出てくるから、ほらね、スープがシュッシュッとこうコントロールができないから、軽い板だってシュッシュッと戻せるけども、お、青田拓司いくね。あ、長い板だな。お、豆いいね、バックハンド、おいいね、バランス取ってなんとか倒れないように、バックしないように。おー、トトも掴んできた。おー、いいね、いい、立ち直ってね。え、マメ君次のポジションどこ行こうかなと思って、あー、こう来たんだね、ぶつかりそうだったから。でも、あー、やっといいね、え、力が入んないように来た。おー、どうしたこれ、高尾かな。おお、すごいな。おお、いいね。ショートボードのチャンピオンだよね、ロングボードもこうやって乗るんだから。おお、叩くでいい感じだね、やっぱりすごいな、青田君。この偉大なチャンピオンだから湘南誇る。うまかったよ、青田は素晴らしかった。すごい、やっぱりこの青田拓司と添田篠道は本当うまかった。いいね、青田やっぱり絵になるな、うまかったもんな。お、福田君だな、吉明君見てるな。あ、この格好は久我高尾だな、多分。
そうだね。お豆くん、いやー豆くんもうまい。誰かな、高尾君かな、誰かな、誰かな、高尾だ、あ、青田だ。すごいターンしてんね、満点のターンだね。いやーやばいターンだ、しびれちゃう。すごいよ、皆さんこういうターンしてみなよ。釘沼でノードライディングパッポンポンポン、イノシシみたいに言うんじゃなく、基本カットバックターンノードライディング、これ3つでいいんだから、かぶれないで。フィングリーにかぶれないで、本物のフィングリーに乗ってくださいよ。難しい板を、高尾ちゃんチャンピオン、ありがとうね。今年も頑張ってよ。やっぱり高尾はやっぱり日本のね、スーパー JPSA チャンピオンなんだから、トップなんだから、今年もまたね、ショートボートのチャンピオンだけども、お前はロングボート今こうやってね、乗り始めて試合出てくれてんだからね、また今年も出て負けてもいいと思う。一生懸命高尾ちゃんが滑ってね、それでファンの人は見て、あ、ショートボートはもっとすごかったけども、ロングボートもうまいんだな、乗れるんだなっていうところをもっともっと見せてあげたい。負けてもいいと思う、恥ずかしくない、絶対この試合に関しては。だって高尾毎日ロングボートやってんだったらいいよ、年に1回か2回しかこの試合に出ないんで、それであんだけ乗れるんだから立派なもんだと思う。これからも頑張ってね、今年はね、またいい板揃えておくからね、頼むね高尾ちゃんね、エントリーしてください。よろしくどうぞお願いします。